今日から今月25日までは女性に対する暴力をなくす運動期間です。キャンペーンはそごう千葉店前の広場で行われ、県内の女子大に通う学生や県警の女性警察官らおよそ90人が街頭に立ちました。学生や女性警察官らは帰宅途中のビジネスマンや買い物客などに相談窓口を案内するチラシなどを配り、被害の防止や早期発見を呼びかけました。県によりますと、県内の DV の相談件数は昨年度合わせて14,542件に上ったということです。県の担当者はキャンペーンをきっかけに被害を受けていると気づいた場合は早めに相談してほしいと話しています。相談窓口は DV 相談ナビ#8008ハレレバです。